2026年3月28日、国会議事堂正門前にある男が現れた。ある男？何者なのよ。高橋博之、58歳、元小中学校教員、自称、仮面ライダーとロボットアニメのファン歴40年。ファン歴40年。それがどうしたの？彼はこの日、オタクによる反戦デモを主催し、全国から集まった参加者たちの前に立った。オタクによる反戦デモ？推しのキャラを戦争反対に使うってこと？スローガンは推しのいる世界を戦場にするな、ペンライトを手に反戦を訴えるという前代未聞のデモだった。ペンライトってライブで使うやつよね。その通りだ。そして彼はこの日から地獄への坂道を転がり始める。デモから6日後の4月3日、高橋博之は X に1枚の写真を投稿した。どんな写真なの？ガンダムのプラモデルを2体並べ、戦争反対と書かれたプレートを置いた写真だった。まあ、なんというか。ハッシュタグには機動戦士ガンダム F91 と添えられた。この投稿は217万回表示された。しかしいいねは371件、引用による批判は1024件。批判がいいねの3倍？何かまずいことがあったの？にわかすぐバレる。オタクたちは3分で見抜いた。オタクたちが気づいたのは何だったのか。写真をよく見ると、ガンダム F91 のビームランチャーの向きが逆だった。武器の向きが逆？さらに放熱フィンの角度もおかしかった。複数の誤りが次々と指摘された。ファン歴40年なら気づくはずじゃないの？なぜだ？にわかさん、これが SNS で拡散された。なんで武器の向きを間違えると、そんなに批判されるの？それを理解するには、ガンダム F91 という作品を知る必要がある。どんな話なの？1991年公開の劇場アニメだ。キャッチコピーは、人はいつ戦争を忘れることができるのか。それは確かに反戦っぽい言葉よね。しかしストーリーの内容はどうか。貴族主義を掲げる武装集団が宇宙コロニーを侵攻し、巻き込まれた一般市民の少年が、新型機に乗って侵略者に抵抗、反撃する物語だ。待って、侵略される側が戦って生き延びる話なの？そう。反戦ではなく侵略への抵抗の物語だ。それは確かに矛盾してるわね。本日のポイントはここだ。ポイント1。作品を道具として使う人間と愛している人間の違い。どう違うの？本当にその作品が好きなら、その世界観を理解し、尊重する。キャラクターを自分のイデオロギーの道具にしようとは思わない。ガンダムが反戦に使えると思ったのは、内容を知らなかったってこと。まさにそうだ。本物のオタクならそんなことはしない。この言葉が SNS で一気に拡散した。ペンライトの問題も同様だった。ペンライトって推しのライブで使うものでしょ？そうだ。大好きなアーティストのライブで使うペンライトを反戦デモに持ち出すという行為。そのアーティストが政治的活動と結びつけられるリスクを考えていないということだ。それって推しを利用してるじゃない。好きなものを守るために好きなものを傷つけないようにする。それが本物のファンよね。そうだ。だからこそ本当に好きならこんなことはしない。という批判が広がったのだ。そしてオタクの怒りにはもう一つの深い理由があった。何なの？かつてオタクはキモい社会不適合者とメディアや社会から長年差別されてきた。昔はオタク文化が認められていなかったのよね。そしてその時代にオタク文化を批判してきたのは、まさに今回のような団体と近い立場の人々だったのだ。それは確かに腹が立つわ。オタクたちはずっと覚えていた。嘲笑われていた時代のことを、さらに疑問の声が上がった。参加人数の問題だ。何か問題があったの？主催者の発表では延べ3800人。しかし現地でカウントした人からは、実際はかなり違うという声が上がっていた。数字まで持ってたの？また新聞赤旗がこのデモを大々的に特集した。デモが特定の政党と結びついているのではと、オタクたちはますます不信感を強めた。ここで一つ本質的な問いがある。本物のオタクとは何か？キャラを知ってる人？それだけではない。本物のオタクは作品の世界観を隅々まで理解し、尊重する。そのキャラが何のために戦っているのかを知っている。だから武器の向き一つでバレるのね。そうだ。プラモデルを組んだことがあれば、武器の向きを間違えることはない。3分でバレるのは当然だったのね。本物のオタクには、コレクションが数千点あると聞いて嬉しくなる感覚がある。一つ一つに思い出と愛着がある。確かにね。好きなものをただ記号として扱う人間と、一つ一つの意味を知って愛している人間の違い。それは行動の細部に必ず現れる。武器の向きみたいに。そういうことだ。こうしてこの一連の出来事は、SNS 上で大きな議論を巻き起こした。結局、
主催者はどうなったの？批判の嵐の中で高橋博之はデモを続けることを表明した。懲りないわね。ただオタクたちは一つのことを学んだ。好きなものを守りたければ知識が武器になるということを。反歴40年をたった3分で崩した知識ね。それって何が問題なの？本物のファンは作品を守る。それはプラモデルの武器の向きを正しく置くことから始まる。その積み重ねが本物の愛情だ。一つ一つの細部を大切にすることが本物であることの証明なのね。そしてそれはどれだけ権威を借りようとしても偽物には再現できないものだ。今もどこかのオタクが深夜にプラモデルを組み立てている。武器の向きを確認しながら。それが本物のオタクよね。そして彼らはこの事件を通じて改めて確信した。自分たちの愛の深さが誰かが都合よく利用できるものではないことを。にわかすぐバレるは本物の愛を守る言葉だったのね。セリフを暗記しプラモを何体も組み、推しのいる世界を守りたいならまず推しを正しく理解することから始まる。作品の内容を知ることが本物のファンへの第一歩なのね。ガンダム F91 は反戦の物語ではない。侵略と抵抗の物語だ。そしてその違いを知ることこそが本物のオタクの証明だったのだ。この事件は単なる炎上じゃなかったのね。最後まで見てくれてありがとう。もしこの動画が面白かったならチャンネル登録とコメントをよろしくね。また次の動画でお会いしましょう。まるでガンダム F91 の世界みたいね。侵略者にコロニーの文化を踏み荒らされたくない。だから立ち上がった。推しのいる世界を守るという言葉は本物のオタクにこそ当てはまる言葉だったわ。そして今日も誰かが深夜にプラモデルの武器の向きを確認しながらただ自分の推しを愛し続けている。それが本物なのね。知識は愛情の深さの証明だ。だからにわかはすぐバレる。それがオタク界の絶対的なルールだ。今日も世界中でプラモが組まれている。武器の向きを正しく確認しながら本物の愛を守る言葉だったのね。推しのいる世界を守りたいならまず推しを正しく理解することから始まる。作品の内容を知ることが本物のファンへの第一歩なのね。ガンダム F91 は反戦の物語ではない。侵略と抵抗の物語だ。そしてその違いを知ることこそが本物のオタクの証明だったのだ。この事件は単なる炎上じゃなかったのね。そうだ。オタクたちは自分たちが守ってきた文化が外から道具として扱われることへの静かなる抵抗を示した。まるでガンダム F91 の世界みたいね。侵略者にコロニーの文化を踏み荒らされたくない。だから立ち上がった。推しのいる世界を守るという言葉は本物のオタクにこそ当てはまる言葉だったわ。そして今日も誰かが深夜にプラモデルの武器の向きを確認しながらただ自分の推しを愛し続けている。それが本物なのね。知識は愛情の深さの証明だ。だからにわかはすぐバレる。それがオタク界の絶対的なルールだ。今日も世界中でプラモが組まれている。武器の向きを正しく確認しながら最後まで見てくれてありがとう。もしこの動画が面白かったならチャンネル登録とコメントをよろしくね。また次の動画でお会いしましょう。